はい、伊藤君、お疲れ様です。調子はいいでしょ。今回は、はい、問題ないと思います。初日の日の売り追い込みもきつかったもんね。ああ、そうですね。ね。はい。で、伊藤君はやっぱりまくりの方が得意ですか。いや、まあ先方的に初手が前の方あってしまうんで、そうやってるぐらいか。まくりが多くなったと、はい、いうこと。はい。うん、まあ先行よりまくりが、ちゃんと。この広島ねよね、77というのがあんまりあれやったけど、あれどうしてあんな足があるのにどうしたろうと思ったの。まあもう単純に疲れてました。疲れちゃった、はい、今回は大丈夫よね。そうですね、うん、で明日伊藤君はやっぱり自力って思ってたんですけど、うん、まああの石塚君が頑張るって言うんで、ね、うん、まあ番手いかしてもらいます。あ、石塚君になっていると、はい、いうことでね、はい、はい、それではまあ明日ね、優勝目指して、優勝を目指して頑張ってください。はい、はい、どうもありがとう。はい。